どうだ。どうも、食の贅沢です。今回はリンゴを使ったバラのアップルパイを作っていこうと思うんですけれども、実はこれインスタグラムとかで結構話題になってたみたいで、おしゃれなんですけれども、すごい簡単で、で美味しくてっていうことで、おしゃれって言ったら僕なんで作っていこうかなって思います。なので今回はリンゴをこうバラにかたどったアップルパイを作っていきたいと思います。ではまず最初はリンゴを切っていきます。それでこちらヘタの部分を取って薄切りにしていきます。それでこちらに砂糖、これはまんべんなくかけていきます。あとマーガリン加えていきます。これもいくつかに分けて、なんかこの時点でオシャンティーな感じしますね。まあいいや、それを置いといて、こちらラップしてレンジかけていきます。それでこちらパイシートですね、まず伸ばしていきます。それでこちら2つに切っていきます。ちなみにこの辺はちょっと見ないでおいてください。2つに切ればあんまり問題ないでしょう。いいよ。それでこちらに先ほどレンジしたリンゴを乗せていきます。でリンゴをレンジするとふにゃふにゃになるので巻きやすいっていう感じになります。よいしょ。それでこちら2つに折り込んで、それで卵黄を塗っていきます。よ、それで卵を塗ってって、それでこちら巻いていきます。おどうだ。それでこちらオーブンかけていきます。で1個だけやべえやつあるんですけど、これは通信の方で詳細はお送りしたいと思います。ではこちら焼いていきます。それで仕上げにいちごジャムで溶いた水をこちら塗っていけば、ではこちら味見してみます。ではこちら味見してみます。いただきます。ではこちらいただきます。なんか優しい味のアップルパイみたいな。すげえうまい。なんでだろう、結構このぐるぐる巻きにしていると中の部分が蒸し焼き状態みたいになってて、なんか柔らかくて優しい味になりました。すっごい簡単で、こう伸ばしてタリンゴプラララってやって、フッてやってクラララってやればできるので、すごくおすすめの一品です。なのでこちらぜひ試してみてください。でこの動画見ていいなって思ってくださった方はぜひチャンネル登録とグッドボタン、あと周りの方に今 YouTube で食の贅沢っていうオーシャンティーになれる料理動画があるんだよみたいな感じで言っていただけたら幸いです。というわけで今回ご視聴いただき誠にありがとうございました。とても感謝しています。ではまた。それでなんですけど、実はこんなにまだリンゴが余ってるんで、スーパーバラスペシャルを作ってみたいと思います。リンゴを大量に敷き詰めたらゴージャスなバラができるんじゃないですか。それでこちら卵を塗って、あ、負ける、これ負けるぞ、よいしょ、おおおすげえ。で1個だけやべえやつあるんですけど、ではこちら焼いていきます。それで仕上げに妖艶だ。なんだかんだ結構美味しそうなバラができました。りんごたくさんやっても結構いい感じに仕上がるので、ぜひこちらの方も試してみてください。